ってしまえ、撃ってしまえ。混沌は風のように、
な護衛長が奴らに拉致された。来てくれたね。ありがとう、英雄よ。私の心は混沌に侵された。お前がいなければ私は混沌の奴隷になっていただろう。チェルルと英雄の黄金コンビを信じてほしい。サイデリアンが王子を暴れザメの檻の奥深くに閉じ込めた。奴の手下が我々の行く手を阻んでいる。お前が必要だ、海の民の英雄よ。私と共に王子を救い出そう。僕もいるよ。デカナナも悪党たちを飲み込む準備がバッチリみたい。行こう、打倒サイデリアン。前へ進め。わしは見くびっていたようじゃ、海の民よ。こんなことになるなら、お前が初めて暴れザメの檻に来た時、一番の懐刀でお前を消しておくべきじゃった。まあいい、お前もご主人様の壮大な計画の足かせなんだ。ここでわしが排除しておこう。混沌が勝つ。私を裏切るなんて。
なぜ。王子、首謀者サイデリアンは倒しました。珊瑚宮殿でお休みください。クラーナ、ありがとう。これまでに何か失礼をしでかしていたら、どうか許してくれ。王子、どうかそんなことをおっしゃらないでください。あのサイデリアンの奴に近づき、忠実な家臣を排除したのは私だ。サイデリアンは母上を超えたいという私の心を利用し、私がたくさんの過ちを犯すようそそのかした。海の一族たちの真の訴えには耳を貸さず、私はシャークマンは生まれながらの統治者だと思っていた。他の種族よりも優れているのは当たり前だと。私が間違っていた。団結、団結こそ母上が全ての海の一族を一つにまとめることができた要因。そうご自分を責めないでください。王子、私を裏切った海の一族の責任は問わない。全て自業自得だ。責任は私が取る。サロマがジョイの父親、あのメランコリというエルフのことを教えてくれた。私は助ける方法を知っている。全員を石柱に集めてくれ。お前の友人を救おう。本当にファンデシック王子がお父さんを助けてくれるの？一刻を争う。急いでメランコリーを運ぼう。君たち手を貸してくれ。任せろ。メランコリが受けた傷は私でも耐えられないほどだ。一体何が彼の命を流れさせているのだろう。私一人の力では治せない。それに力の一部はニョアンの泉に捧げたまま戻ってきていないのだ。しかしサメの主たる私が、サンゴの玉座の中で私だけができることが一つある。水の古神を召喚することだ。水の古神よ、この呼び声に応えたまえ。ここにその姿を見せよ。ありがとうございます。永遠なる水の孤神、このエルフに祝福を。この者はかつてシャークマンの敵でした。しかし今はそうではありません。
この者は一人の父であり、友人であり、気高き犠牲者なのです。お願いします、水の古神よ、この者を治してください。